はい、それでは今日の私のハッピーポイントをお話しさせていただきます。今日は花曇りの朝となってしまいました。とても寒くて、あの門に立っていても、私自身も今日は手袋をして子どもたちの方を出迎えさせていただきました。初日ということで、やはり子どもたちはニコニコで登園してくれてきた子、それからちょっとこう曇り空の顔の表情をしていた子、また泣きながらの登園というお子さんもいましたが、保育中はみんなお部屋の方でね、おやつを食べたりして過ごすことができました。また私は今年度菊組の担任になったんですが、菊組のお友達もやはり1年経験しているということで、お部屋の中でもとても落ち着いて過ごすことができました。なんかすごくね、菊さんすごいお利口で、これから1年がとても楽しみだなと思って、それが今日の私のハッピーポイントとさせていただきます。ありがとうございました。はい、今日の私のハッピーポイントをお話しさせていただきます。今日は年長さんで初めての体操遊びがありました。今日は11時公演だったので、ちょこっとだけ顔合わせという形だったんですけれども、こう年長さんみんなで初めて高松先生とご対面して、とっても嬉しそうな年長さんでした。また2列を並びの3クラスでの競争なども行ったりして、こうどのクラスが一番早く並べるかを、とっても気合が入って楽しそうにやる子どもの姿をたくさん見ることができました。来週からはもう各クラスでの体操遊びが始まりますので、それに向けてまた気合十分な子どもたちの姿を見ることができました。たくさんの子どもたちの笑顔を見ることができて、とっても幸せな気持ちになりました。また明日も楽しく過ごしていきたいと思います。以上です。ありがとうございました。はい、それでは今日の私のハッピーポイントを発表させていただきます。今日は私は朝バスに乗ったんですが、今日で青バスに3日間乗っているんですが、幼稚園進級始まってから3日間乗ってみて、初日はやっぱり新しいお友達がちょっと泣いてしまったりっていうことがあったんですが、3日目にしてずっと泣いていた子が今日は朝泣かずにバスに乗ることができました。もうたった3日間しか経っていないのに、こんなに成長しているんだなっていうのをちょっと感じて、ちょっと朝から感動といいますか、そういうのを感じることができました。また今日は保護者会総会の後に園長先生のによる広場の教室ザライブということがあり、私も参加させていただきました。今回は子どものいじめについてのお話を聞かせていただいたんですが、改めてお話を聞いてみて、ああなるほど、ああそうだなっていう、ちょっと共感できるところだと、ちょっと勉強させていただくことがたくさんありましたので、改めて自分もそういったこと、幼児教育に関することを学び直していきたいなっていうふうに思いました。はい、今日はそれが私のハッピーポイントです。以上です。ありがとうございました。今日の私のハッピーポイントを発表します。入園式が終わって幼稚園生活何日かが過ぎたんですが、入園式からずっとバラ組さんはなんとお休みさんがゼロで、今日も欠席者がゼロでした。それが一つ目のハッピーポイントです。はい、そして子どもたちも少しずつ幼稚園の生活に慣れてきて、最初は号泣してきたお友達もちょっとずつ泣かなくなるようになって落ち着いてきました。お部屋の方では今日も美味しいおやつ、アンパンマンのキャラメルスコーンを食べて、みんなとっても嬉しそうにしていまして、はい、落ち着いてみんなお椅子に座って食べることができてよかったです。以上です。ありがとうございました。はい、それでは今日の私のハッピーポイントを発表させていただきます。はい、今日は週末ということで、子どもたちも1週間ちょっと初めて幼稚園に来たお友達も、今まで幼稚園に来たお友達も元気いっぱいに来てくれたんですが、
やっぱりちょっと週末ということでちょっと疲れてきたのかななんていうことも思ったんですが、でもお部屋に戻りますとすごい元気いっぱいに先生おはようってもうみんながニコニコで言ってくれたのが朝一番の嬉しいことでした。とまた午前中は少しだけ寒かったんですが、日中お日様が出てきまして、今お外すごいとてもいいお天気なんですが、もう帰りのとさよならの公園の後に私もにまた立っていたんですが、その時に幼稚園に咲いているボタン桜がとなんと朝は咲いていなかったのに帰りになったらと 何個かというかな、何本かとか言いますか、咲いていたので、それがちょっとすごい、あ、いつの間に咲いていたんだってちょっと感動しました。その2つが今日の私のハッピーポイントです。以上です。ありがとうございました。今日の私のハッピーポイントをお話しさせていただきます。はい、今日は土曜日だったんですが、先生たちみんな幼稚園に集まって今日はともめ幼稚園で園内研修の方を行いました。講師に安藤先生という先生をお招きして、今回は学年で分かれて、学年でのこう意識の深め合いだとか高め合いだを目標として、行ってきたんですが、新学期が始まって1週間経つんですが、なかなかこう先生たちも忙しく先生たち同士で関わることが少なかったんですが、今日一日の研修だったんですが、一日通して学年の先生といろんなお話をできて、いろんなお話ができて、先生たち同士また知らなかった部分だったりもこう深められていけたなというふうに感じ、とても嬉しくなりました。また研修が始まる前に、土曜日ペンギンお預かりの子とこうペンギンの方に入って一緒に遊んでいたんですが、子どもたち土曜日でも元気に来てくれて嬉しく思いました。これが私のハッピーポイントです。ありがとうございました。